送席、放送席、今日のヒーロー、見事な勝ち越しの一発、石橋選手です。9回大事なところで1本出ましたね。なんとか食らいつこうという気持ちで、打った先がスタンドまで行ったので良かったです。少し重たい空気もあったと思いますが、あの打席どうだったんでしょうか。まあ、実際、サインを実行できなかったのもありますし、まあ、なんとかツーアウトでしたけど食らいつこうと思った結果が、最高の形になったので良かったのかなと思います。プロに入って2本目のホームランですが、1本目も勝ち越しのホームランでした。本当にいいところで一発が出ますね。本当にチームのみんなの先輩方だったりとか、同級生後輩からもたくさん声かけてもらいますし、みんなでもぎ取った1点なのかなと思います。そして石橋選手の一発で育成から上がってきました松山投手にプロ初勝利がつきました。そうですね、松山が入ってきた時から2人で絶対勝ちたいなとか話したりとか、お前の初登板絶対俺が組みたいとかいろいろ話してたので、とても感慨深いものがあります。石橋さん、2人で勝ちたいといえば同学年のレオ投手との勝利、ドラゴンズさんは期待していると思います。今シーズン2試合ネオと組みましたけど、ネオに勝ちをつけてあげることはできなかったので、とても悔しいですし、この悔しさを忘れずに、ネオにも勝たせてあげたいなと思います。さあ、まだ試合は残っています。一つでも上の順位という思いもあると思います。明日の試合に向けてお願いします。目の前の1球であったりとか、1試合を全力で戦うことしかできないと思うので、目いっぱい全力で頑張りたいなと思います。素晴らしい働きでした。石橋選手でした。放送席どうぞ。